必ず決めた指先で触るようにしてください。例えばどこでもいいと言ってこういうふうに押さえてしまわないで、予定のところで何回か触れるように練習していってください。特に小指は難しいです。こんなになったりこんなにならないように決まったところで何回かタッチする練習をしてください。